こんにちは、黒田和之です。今日もご視聴ありがとうございます。今日はですね、電子ドラムで、前回スイングフィールってどうやってやるのっていう、こう、まあ要はこういう風に高くジャンプするようなイメージで音色、まず音色が大事ですよ。あとズレとかがすごい大事だったりするんですけど、このずらし方のまあ第1弾としてですね、電子ドラムってメトロノームがすぐ出せるじゃないですか。こういうのってこうやって音をスイッチ入れるとこうやって音が出るみたいな。でメトロノームでもちろん練習するっていうのは、もうメトロノームを使わないと練習とは言わないって僕は先輩にとか先生によく言われましたね。なので必ずメトロノームを使って練習します。でメトロノームの使い方も最初は表でいいんですけど、上手くなってくるとメトロノームを裏拍に鳴らせます。なので、鳴らして、ここのこのバスドラ、このシンバルレガートで言うと、こうツタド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 、このバスドラのタイミングにこうツカウカ、この最後の高い音は4つ裏に鳴らす。カワンエンツエンスイエンフォーエンツエンスイエンフォーピ1 2 3、こういう風に裏拍に鳴らして練習するっていうのがすごい大事ですね。なんでかというと、ジャズのフィールで僕はカウントベーシージャズオーケストラのですね、まあいろんな、団体があるんですけど、ジョン・グレットさんが率いる、西海岸の、シアトルの方とかでやってるビッグバンドでですね、ちょっと練習とか参加させてもらったことがあるんですが、こうものすごい一体感があるのだらっとも聞こえて、そのバラが悪い意味じゃなくて、すごくこう分厚さを感じる。なんでかって話をしてたら、やっぱ裏拍、ここをぴったり合わせるんだと。ここのフィールはもう本当に針の先ぐらいにみんなものすごくシビアに合わせて、表拍っていうのは結構自由にバラバラ、自分たちのフィールでやるとここがバラバラの方が音がこうずれるから分厚さを感じる。前も後ろもぴったり合わせちゃったら、ここ点と点しかなくなっちゃうから、ではなくて、ここはもうフィール、人間は表拍っていうのは当たり前に感じるから、ミュージシャンその裏拍をこうどういう風に気持ちよい裏拍を演奏してあげて、表拍はお客さんの頭になってるから、まあ誰かが叩いてる、ドラムのシンバルレガートがここにいたりとか、ベースがここにいたりするから、だからここはバラッとしてる方が分厚いんだよ。だからフィールは全部裏で合わせてるんですね。だから裏拍でダカンカンカっていうのをずっとそれで頭になってる感覚。だからこのフィールっていうのはちょうど3連の3つ目というよりかは、僕は16分の4つ目かもうちょっと後ろぐらいのイメージで演奏してるつもりなんですけど、そうするとここ2つ入れると16のフィールにも聞こえるんですね。といった具合に、メトロノームはここバスドラとこうぴったり合ってて、表拍の音はそれに対してツータツータって聞こえ、スイングフィールのところにいて、合間を埋めるのはこう1個であったり2つであったりすると16だったり3連だったり、要はきっちり均等じゃないこう3連とか、きっちり均等じゃない16分音符になってるんですけど、それをこうフィールとして感じる。ジャズってそういうこう曖昧な感じがするんですけど、ここはぴったりなんですよ。だから全部曖昧だとつまんないので、ここはもう本当にシビアに合わせつつ、ここの合間の内容物は人によって結構バラバラ、でもここがぴったり合ってるから一体感を感じるっていう感覚なんですね。でこれをチェンジアップでやっていくときに、こう例えばこう1 2 3 4、跳ねて、そういった具合に、今ここ行きはここ跳ねたんですけど、帰りはここを左手、全部これ左手が裏拍のこのメトロノーム当たるようにしてあるので、左手をここに合わせといて、表拍ちょっと後ろにずらしたんですね。8分音符がこう頭拍からここでちょっとずれてる感じ、このここの
この感覚がずれてる感じ、全部ここを基準に考えるんですね。でバスドラはもちろん表をここ踏んでるんだけど、この手はここちょっとずらすんですよ。そうするとトゥッタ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 と、これ表拍から合わせた8分音符をやってしまうと、これ倍点に聞こえるんですよね。だからワンツー、これがトントカトントカって聞こえませんか。でこれを裏で合わせて、っていう風にやるのと違う感じですね。だから、ここに合わせて、このちょうど、ここにこの裏拍に合わせて表拍からこう8分で叩いちゃうと、クリックがここにあるからトントカトントカトントカに聞こえるはずなんですね。ここを合わせといて、表拍をこう最初タッカタッカって跳ねてる状態からこうだんだん後ろにするとトッタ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 って聞こえるんだけど、跳ねて聞こえるみたいなね。これがいわゆるその、なんかこうイーブンなのに弾んで聞こえるっていう16ビートとか、イーブンだけどっていう感じの、要はブラックミュージックの基本になるんですが、なんとなく感覚でできるようになってくるんですが、要はズレというか、それはその気持ちいいフィールを体で覚え込ませるんですけど、あくまでもこう数値で言うとこれぐらいの感じって感じですね。これは前も説明してましたけど、音は数値じゃないからって言うんですけど、できる人は数値で考えなくても最初からできるんで、できない人っていうのは、まあ、どれぐらいこうずれてるのかっていうのを、まあ、指標にする感じですね。ゴルフやってる時にちょっとスイングがまっすぐじゃなくて、ちょっと前に10度ぐらい傾けてから、ちょっと後ろに10度引くぐらいの感じにしてみてって言ってるのと一緒です。その感覚です。別に音を数字でやろうと思ってるわけじゃなくて、ただパッて見てみると、自分はあ、思ったよりまだ後ろにいるなとか、思ったよりまだ前にいるんだなっていう感覚をこう自分で矯正しながら、その形を結局サウンドで覚えて体で覚え込ませなきゃ無理ですね。なのであくまでも指標なので、これを数値で演奏してるわけではないです。演奏中にこれぐらいこれぐらいっていうか、数値で 10違うとか5違うとか、そういう風に考えてるわけじゃなくて、あ、ちょっと前だな、ちょっと後ろだなっていうのをなんか感覚で分かるようになってくるまでやるって感じですね。っていう感覚で、この裏拍をぴったり後ろに合わせて、表をこういろいろなフィールでずらしていくっていう感覚がジャズのフィールなので、これ電子ドラムでできるフィールです。なのでジャズってふにゃってして聞こえるんですけど、実はふにゃじゃなくてものすごいシビアに演奏してますけど、ここは結構アバウトっていうか、自分の気持ちいい歌の歌い方で、結構このここからここまでの間、8分音符っていうのはちょうどこの16分音符のちょうどイーブンにすると、こう16分音符、もうちょっと深いって考えても16分音符の2つ目より後ろに行っちゃうとも行き過ぎなんで、この辺の幅を気持ちよくこう弾んでないんだけど弾んでるみたいな感覚の気持ちいいとこを探すみたいな練習をするんですね。アメリカ行くと結構普通に皆さんそうやって、裏拍基準にやって覚えるんだよ。まず裏拍合わせて、そこからだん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 表拍をちょっと後ろにずらしてて気持ちいいところを覚えるんだよっていう説明をしますね。説明してくれました、ちゃんとね。だからこう日本だとなんかこう見て覚えろとかって感覚だし、まああんまりできてる人をたくさん見たことはないですが、アメリカに行くとものすごいたくさんできてますね、皆さんがね。でそういう教え方がちゃんとこういう風にして練習して、こうやってだんだんジャズのフィールを身につけていくんだよっていうのがワークショップでもちゃんと言ってましたね。トゥーカトゥーカトゥーカってドゥンガドゥンガドゥンガじゃなくて、バドゥバドゥバドゥバ、裏から裏をきっちり、裏拍ぴったり合わせて、メトロノームに合わせて、表拍をこう気持ちいいとこ、ここがパッカパッカってなるとこうリズムがちょっとこうダサくなっちゃうから、そうじゃなくてノットクールになるから、こうだよって、クールにするにはこういう風にするんだよっていう風なことをちゃんと教えてくれます。というわけで、こう音のズレをちゃんとコントロールしながら練習するってことですね。なのでこのメトロノームの、またその試合だと思うんですけど、コーチモードで、僕メトロノームでピッてこう四分音符やると 100% あのメトロノームでぴったり合わせれて、ちょっと前をずっとキープするとかもできるんですね。なのでそういう感覚を身につけるっていう、こうコーチングモードとかでも練習できるので、ただコーチングモードはあんまりなんかな、なんか 音的に言うとなんかこうなんか無理やりやってる感はするんですけど、結局サウンドの感じでこうずれて気持ちいい感じにずらしていくっていう感覚にすごい近うので、まあ、そういう練習ですが、電子ドラムでは結構いろいろ練習できると思うんです。この感覚とかぴったり合わせたりできるし、正直ミディとかつなげたらこうドラムのずれとかも自分で視覚的に分かるんじゃないかなというふうに思ったりします。
最終的に視覚で分かってそのタイミングで出ててもその音色のフィールが違ったらちょっと違ったりするんで、タイミングだけじゃないんですけど、タイミングの練習はある程度やっておくと、なんかこうある時演奏してる時にフッてハマって、あここの感じだっていうのが覚えれると思うので、この補助練習だと思って練習してみてください。本日は以上になります。今日も最後までご視聴ありがとうございました。